大丈夫？今日花粉がひどいよね。そうなのだ。けど僕、花粉症になったことがないのだ。きっと風邪か何かなのだ。はぁ、くちなのだ。ずんだもん、花粉症はね、ある日突然発症するものなのよ。病院行ってお薬をもらったら楽になるわよ。さあ、病院は嫌なのだ。はぁ、くちはぁ、くちブレシアごめんなのだ。